皆さんこんにちは、ちびたです。今日は Amazon から買った冷蔵庫を下の小屋1階からエレベーターで2階へ上げようと思います。それでは始めます。こんな感じですよね。これから手で上げます。上がります。カメラを2階に持っていきます。カメラを2階に設置しました。これからもう一回下に降りていきます。はい、エレベーターで2階に上がりました。それでは冷蔵庫を下ろそうと思います。
これで無事2階に冷蔵庫をこう持ってくることができました。それでは動画を最後まで見てくれた方ありがとうございます。もしよければチャンネル登録よろしくお願いします。ちびたでした。